隊の初代隊長の黒田武宏です。困難救助隊は、結婚したいのにできないまま亡くなってしまう人も多いと思います。そんな社会が続いているために、この問題をもっと認識していただいて、考えていただきたいと思って、発信している YouTube 動画です。そのためには、たくさんこう発信して、本当 YouTube さんというところは本当にすごいところで、私だけじゃなくもうどんどんこう情報が増えていくのに、こうやって最初からこう、なんですかね、こう蓄積してくれさっているっていうね、この科学技術のすごさ、これがなかったら本当に発表の場がですね、なかなか本当になかったと思うんで、本当ありがたいことで、だからそのためにはどんどんやらせてもらうということで、結婚したい人が結婚できる社会になってれば、私はこういうことをしなくて違うテーマにしてたかもしれませんけれども、結婚、そうですね、今はですね、もう令和3年も真ん中過ぎちゃいましたね。2021年の7月16日の朝の8時半頃ですけども、本当に今年もね、なんかこう、熱海とか山陰とか九州とかね、もう豪雨があって大変な目に遭ってしまって、亡くなられた方もまた出てしまったっていうところですけども、今朝のうちはですね、こう霞ヶ浦の南側は晴天ですね。今のところ洪水の心配もないみたいで、川が前にあるもんですからいつも心配になっちゃうんですけど、ちょっと今日朝声が小さいかもしれないんで、こう録音入ってるかどうか分かんないんですけども、入ってはいるでしょうけどね、ちょっと聞きづらかったらすみません、ちょっともうちょっと前出てみますか。いろいろ導入具はあるんですけども、ちょっと、そうだな、おかえりモネはね、物語自体はいいんですけど、なんでこのネットフリックスのね、その山田隆之でしたっけ、村西監督ですか、英文の、それのこの、なんでこの黒木香織役とね、体操の内村もそうですけど、こう毛は脇毛は剃った方がいいのか剃らない方がいいのかっていう問題はあるのかないのか分かりませんが、そういう黒木香織とですね、あと何でしょう、2人目の2が出てる人ですね、なんとか言いましたよね、なんとかマリコ違うな、なんか間違ってるかもしれないですけど、それのね、なんでこのおかえりモネにね、そういうこのアダルトビデオ女優の真似っつうかその、役者、をした人がね、山田孝之はね、村西監督、何監督ですか、もう言いたいも似てきちゃったですね、でっぷりしちゃってね、顔が四角い人の宿命でしょうかね。でも逆にね、加藤鶴太郎さんみたいにね、シャープになる人もいますからね、ライズアップはどうなのか分かりませんけどね、鶴太郎さんの場合はね、ボクシングとあとこうヨガですね。そこら辺がね、密約があったのかという、プロデューサーね、NHK の、おかえりモネのそういう制作人とですね、ネットフリックスのその何でしたっけ、なんつうタイトルだっけ、なんつうタイトルだっけ、裸監督じゃなくて何だっけな、なんとか監督ですね、その村西なんとか、なんだろう、名前が出てこなくなっちゃいますね、
まあ、ああいう人のね、まあ、勇気づけられるというかいけないんですけども、大体女性の人身売買ですよね。女性の側も金目当てっていうね、醜いとこなんですよ。風俗店も風俗関係っていうのはね、そこをこうやっぱり脅されるんで、怖い人たち、怖くない優しい人たちもいるんでしょうけど、勘違いしちゃってるんですね。一番男女でいいのはやっぱり一人の男性と一人の女性の特定のね、ステディな関係の男性と女性が結婚して、子供を産み育てるっていうのが本当にこうなんていうか、基本なんですね、うん、そこを踏み外してレインボーとか多様性とかいう、ごまかしですね。そこがおかしいですね、うん、あとあれですよ、うん、あのしかもですね、おかえりモネはあの何ですか、ごちそうさまじゃなくていただきますじゃなくて、なんだか全然出てこないですけど、あの西村気象予報士役のね、とあとお父さん役のね、ない、西洋ですか、うちの西洋、あれがね、なんかこうゲイのカップル、オカマのカップルの、でなんだかこうご飯食事をいろんなものを出したというね、テレビ番組があるそう、ドラマがあったそうなんですけど、あれの配役をこう役者をね使ってるっていうのはやっぱり密約があるんでしょうね、これね、うん、だいたい NHK は3チャンネルがもうわけわかりませんから、昔のノッポさんとねゴン太くんの時代は喋らなくても分かったのに、今何言ってるか分かんないですから、今のあの、E テレね、 NHK っていうのは本当にね堕落の一歩ですね、ニュースだけ真面目なのを選んで流してくれよって思っちゃいますね、ラジオもつまんないですけどね、まあ相撲中継はね、まあ相撲、まあね、何なんでしょうね、そう言いながらおかえりモネもね見てますけど、渋沢栄一のももうちょっと3週間ぐらいちょっと溜めちゃったんですけど、やっぱ大河とね、連ドラ、朝の連ドラはね、まあちょっと気づくのが遅かったですけど、やっぱり日本としてね、相撲もそうですけど、日本人としては見といた方がいいかなと私は思ってるんですよね。ちょっと遅かったですよね。相撲はブランクが長すぎてですね、白鵬も途中からですね、朝青龍もほとんど見なかったですね。ところがね、和人の北の海の頃はね、小学生の頃はだいぶね見ましたね。和州山とかね、肘桜とかね、なんか麒麟寺とかね、なんだっけな、いろいろいましたよね、なんかね、輪島が好きでね、私ね、北の海ね、若野花ね、若野花、は終わりの頃ですかね、うっすら解決良かったですよね、解決最高でしたね、三重の海とかね、もうそこら辺のところはだいぶ言えるんですよ。あと実際にね、名古屋場所にだけ1回だけ行ったことがありまして、エナザクラにね、隣でトイレで隣になったことがあります。なんでわかるかっていうと、なんかこう着物ですか、力士の着物にエナザクラって書いてあるんですよね、確かね。だからエナザクラだと思います。まさか違う力士が違う人の着てたとしたら違うんですよね、借りたとかね。ですね、そういうね、ちょっとおかしいんですよ、NHK も。ネットフリックスってとこもね、やっぱり金を稼がなきゃなんないからおかしなことするんでしょうね。NHK っていうのはね、無理やり集金してるのに変なことするんですね。視聴率気にしないから、もうあれでしょうね、あぶれたような人が集まっちゃってるからおかしいんでしょうね。Eテレの子供番組なんて分かりませんから、何言ってるか。日本人でも分かりませんのでね。なんだか分かりません。視聴率気にしなくていいですからね。だからもう破壊してやろうと思ってるじゃないですか。頭おかしくなります、ね、で何だか分かんないけど、ね、学習だって先生がただ喋ってればいいのに、何だか知んないですけど、こうね、ため口聞くような中学生か高校生のアイドルかね、なんかジャニタレのねような人間がね出て、先生に「うーん」とかね「マンダム」とか言うんですね。あ、言わねえか。昨日はね、
戸塚シリーズで一番、渡瀬常木さんシリーズで一番いいという言われてるらしいんですね。ウィキペディア載ってましたから、ね、九州雛の国殺人ルート、雛の国分かんないですけど、九州大分県の日田市っていうところが舞台なんですね。で主役がね、誰だか分かんないですけど、一人藤谷美紀が出てきますけど、ほくろが取れちゃってるんですね。沢口靖子は取れてるんですかね、分かんないですけど、なんか葵若菜っていう人に似てるってそうなんですけど、連ドラ出た時見ないってあったんですけど、見ないでしまったんですけど、なんか私ね、漢字やしおりに似てるような気がするんですよね。でも葵若菜ってネットでは出てますけどね、葵若菜はなんか特徴があるようなないようなね、なんかだから藤谷美紀が出てましたよ、でね、なんか新聞記者から、えらいね、独立したフリージャーナリストで、危険な相手に突っ込んでっちゃって何度も危険な目に遭うというバカなんですが、その父親がね、もうその、政治家のね、どす黒い、現実でもフィクションでも同じような、そういうこうね、こうひどい目に遭ってしまうジャーナリストだったというね、そういうの敵討ちみたい、仇討ちみたいなね感じなんで、もう積極的に出ちゃうんですね。で、伊藤博さんっていうね、亀井刑事のね、知り合いだっていうこと、同じ東北のどっかの、っていう役柄でね、2009年ですね、12年前くらい、あとは何ですか、なんとか和歌じゃなくて、なんとかね、就職女優とかでね、自分でこう、直接事務所を通さないで直接アポしちゃって人気が出たっていう、原田若菜、葵若菜、その人出てましたね、なかなかね、なかなか普通に綺麗なね人ですよね、あとね、で結局ね、またね、なんかこうちょっとね、他にもありましたけど、なんかこうやっぱりね、離婚して再婚すると異母兄弟、異父兄弟ってできますけど、それの悲劇ですね、またそれの悲劇が一つのポイントになってまして、なんかこうで、かなりね、異母兄弟なのに愛し合うわけにいかないっていうね、タブーがありますよね、近親相関のね、近親相関のタブーがあるんだったら、で年齢のタブーもあるんですね、年少者ね、13歳と性行為してしまったら捕まる、逮捕される、でなぜ、近親相関もそうですよね、親子兄弟姉妹でね、姉妹のレズビアンとかね、男性のホモはどうなんでしょうね、だからタブーを考えないためにはやっぱり異性愛ですね、男性と女性が愛し合うで子供ができる、それで何が悪いんですか、そんなのに同性愛とかシングルマザーとかね、結婚したのに離婚してしまった人、子供をね、で相手にね、愛し合ったのに嫌がらせして片方で取ってしまうとね、中にはね、であとふざけてるのは仲いいくせに離婚しちゃう人とかね、わけわかんないね、で離婚式とか バカなことバカになっちゃうんですよ、そっちの方ね、で結婚したいのに結婚できないで死んでしまう人は憂慮とか応援がないんですよ、なぜか分かりますか、それはね、知名度のある人とか頭のいい人とか、テレビに出る人とかマスメディアの人とか、教育者とか、政治家とか、もうあらゆるね、その勝ち残っていくアスリートたちね、ああいう人たちが、結婚問題とか、異性問題には余裕かましちゃってる方なんしかいないからです、だから気持ちが分かんないんですね、本当に弱者っていうのは結婚できない男なんですよ、今もう本当は結婚したいのに結婚できない男で、まあ阿部寛さんがねやったような結婚できない男みたいなちょっと変わったケースですけど、結婚したいのに結婚できない社会的に弱い人とか弱く 見られてる人とか、だからね、今だって科学技術のおかげでこの YouTube さんにこうやってやらせてもらってたり、だからね、デビルマンとか仮面ライダーとかね、ああいう
まあ、石森章太郎とかね、長井剛あたりはやっぱり掴んでたんですね、昔に。なんかこう矛盾ね、科学技術との人間の生き方の矛盾、これをね、仮面ライダーとショッカーとの相関関係で表したんですね。のね、花火とかすごいね、十津川警部がこう見たりしてね、こうやって風流なすごい映像とかね、そういう面も含めて、一番人気があるんでしょうけど、あの九州雛の国殺人事件42作目ですか、うん、だけどなんだろうな、うん、なんかね、結局、そういう、なんだろうな、その異母兄弟だった男がね、こう芸者 に異母兄貴をね、作ってしまってたばっかりに、こうそれを知った2人がグレてしまって、女の方はこうで、またね、その殺された妹のグレちゃって、ちょっと東京出てグレちゃった、そのところが異母兄弟の兄貴と愛し合ったために、あの体を売る商売で大金を貢いでしまったというわけのわからないことになっちゃったりしてて、もっとわからないことには、その、政治家をそのね、すぐ婿に入った男が、その死んでしまった、そのグレちゃった女のお姉さん、これがね、その就活女優ですか、就活ってだって死ぬ活動じゃなくて就職活動女優って言われた原なんとかさんですか、その人が演じている人と結婚、婚約して次の地盤を引き継いでね、婿としてこう秘書としてやってるわけなんですけど、その男が実はね、もう何人も殺してて犯人だったと、でもうそういうサイコパスかと思ったら、その男ももうなんかこう子供の頃に、一人親かなんかで、なんか生活がめちゃくちゃだったと、なんでしょうかね、なんかね、あの海老蔵とね、亡くなってしまった奥さんは本当に美談になって、子供も二人できてね、海老蔵ほどの男がね、まあ、女という未亡人でやもめになっちゃったんですけど、そのお姉さんがかっこ悪いですよね、あの私ね、好みで言うとお姉さんのね、マヤの方が好みだったんですけど、やってることがバカですね、マヤはね。何甘えてんだっすよね、せっかく結婚できたのに離婚しちゃうんですよ、今度で。あと何ですか、なんだろうな、だから女の人がね、こじらせ女子だらけになっちゃったんですよ、何ですか、なんかカズレーサーの相方のあのね、お姉さんもなんかせっかく結婚したのに離婚問題です、調停とかね。だからもうフェミニストとか女性の政治家増やせとか、そんなバカなこと言ってる人はバカです。男女平等だったら、そんな問題より女性は、男性と協力して、だから利口な人は立派な奥さんになってて、いい政治家に男をさせてますから、その政治家はあの悪い政治家のパワーに押されてしまって、人間というのは悪いですから、悪化は良化を駆逐しますので、負けてます、だから地方議員の方にいい人がいるっていうのはそういうことなんじゃないですか、無名のね、だから女の人だから、装甲の妻とかね、なんかそういう、なんすか、用途いいんじゃないですけど、陰に隠れても、自分は別に、だから表に出たい女性なんていうのは結局男になりたいだけなんですよ、権力主義でね。だから男の生き方も考え直した方がいいですね、なんか、会社の地位のね、上がる競争とかでね、そんなので家庭ぶっ壊しちゃってね、だからその変な仕組みが、女性も男性もおかしくして、変なこの男女共同社会とかにしちゃったりして、男性の仕事を女性が奪い、女性が偉くなっちゃって、女性が男性を選別して、男性の、社会的にしくじってる人が結婚できないまま、死んでしまうという、で変な問題になっちゃって、で山尾みたいに、保健所死ねとかわけわかんないこと言ってる、あの工夫の足りない女が、山尾みたいな、ね、しおりみたいな、ね、不倫略奪女が当選して、で自分で辞めちゃうっていう、こんな滑稽な笑い話はないですよ、全くね、
東京で新型コロナが1000人超えて、これからデルタ株が蔓延してみんなバタバタ死ぬであろうにオリンピックやってしまうという強いアスリート社会なんですね。これ企業社会なんです。だから家庭のことは男女問題のことは悪口言いますけど、家とかね家庭とかの悪口は言うけど、企業のことは悪口言いません。人間はそれだけずるいんです。人間っていうのは